東北地方の災害により貨物列車の運行に影響が出始めました。2077列車の牽引に前日吹田機関区に戻った EF66 の27号機ニーナが充当されるのではないかと予想されたため、急遽大阪に向かいました。そこで目にしたのはニーナではなくサメでした。新大阪駅で撮影した後、せっかくなのでこの列車の終着岡山まで追いかけようと急遽思い立ち、新快速で西明石へ。その後新幹線で岡山駅、東岡山駅で EF66 サメと2077列車を撮影しました。その後ハクビ貨物を撮影し、夕日の中を走る水島臨海鉄道さんの貨物列車を撮影。四国からやってきた貨物列車を撮影し、この日は終了しました。まだご覧になられていない方はこちらからご覧ください。概要欄にリンクを貼っておきますので、こちらからもご覧いただけます。貨物ジャーナルです。いつもご覧いただきましてありがとうございます。2022年8月5日6時2分、岡山駅東口に来ています。今回の動画は2077列車を追いかけ岡山までやってきたその翌日、岡山から金沢に帰る道中に撮影した様子をお送りいたします。最後までご視聴よろしくお願いいたします。そしてチャンネル登録をお願いいたします。新幹線ホームでは700系光レールスターの車両が出発の時を待っています。初めて岡山駅に降り立った1997年、その時からこの風景はよく見ていたのですが、当時なかった連絡通路があります。在来線ホームに行くと貨物列車がやってきました。3050列車福岡貨物ターミナル発大阪貨物ターミナル行き、機関車は EF210 の305号機です。4番線を通過していきます。西濃運輸さん、 JOT さん、スーパー UR、 JR さん31フィート、全国通運さん、ランテックさん、日本フレートライナーさん、センコーさん、カルちゃんもたくさん乗っております。後方は JR さん12フィートコンテナが並んでおります。続いては貨物列車ではありませんが、皆さんに大人気のサンライズ瀬戸出雲がやってきましたので撮影を行いました。金沢に住む私貨物ジャーナルとしてはあまり馴染みのない列車であり、利用することもなかなかできない列車です。早く日本各地を撮影に回り、その時に利用できるようになりたいと思います。大きな車体を携え8番線にやってきました。昨夜はここで愛媛新居浜からやってきた貨物列車70列車を撮影しましたが、夜が明け寝台特急を撮影しております。これからお楽しみの瀬戸出雲の切り離し作業になります。ちょっと見てみることにします。今ゆっくりと停車します。密着連結機が開放されました。これで別々の列車となります。この光景を見に来られる方もたくさんいらっしゃいます。6時31分、サンライズ瀬戸が先に発車します。出山方面へお越しのお客様は、乗車券をお求めの上、ご乗車ください。この先、四国高松に向けて瀬戸大橋を渡っていきます。きっと2階個室から眺める瀬戸大橋の風景は綺麗なことでしょう。続いて6時34分、サンライズ出雲が発車します。IC 乗車券はご利用いただけませんので、ご注意ください。
倉敷から伯備線を通り出雲市に向かいます。伯備線は今から16年前の12月、大雪により途中の上岩見駅で7時間立ち往生したことをよく覚えています。その経験がこの後役に立つとはこの時知る由もありません。さて場所を移動したいと思います。7時02分、瀬戸大橋線大本駅にやってきました。かつては岡山臨港鉄道の始発駅であり、また岡山操車場への連絡線があり、貨物列車が走っていたそうですが、どちらも1984年に廃止になっています。向こうから貨物列車がやってきますが、それと同時に後ろからマリンライナーもやってきます。さあこれはかぶってしまうのでしょうか。さあどうだ。 EF210 の2号機を先頭に71列車東京貨物ターミナル発新居浜行きが絶妙なタイミングですれ違い、その姿を見せてくれました。瀬戸大橋を渡り高松貨物ターミナルへ行き、宮津海の後進行方向を変え新居浜に向かいます。8時00分岡山駅に戻ってきました。やってくる列車は62列車福岡貨物ターミナル発東京貨物ターミナル行き、機関車は EF210 の334号機です。4番線を高速で通過していきます。なにわ運送さん、日本通運さん、 JOT さん、ヤマト運輸さん、日本梱包さん、佐川急便さんの31フィートコンテナが並びます。何両かの空車の後、後方は JR さん及び JOT さんの12フィートコンテナに加えて、ロジネットジャパンさんの12フィートコンテナが1機乗っております。さてここで情報が入りました。北陸本線が大雨のため運転を見合わせているとのことでした。岡山でもう少し撮影したいと思っていたのですが、帰れなくなっては大変なので残念ですが岡山駅を後にすることにしました。特急やくもの出発とともにやってきた普通列車で帰路に着きます。結局国鉄色のやくもを見ることはできませんでした。岡山駅を出発しました。またいつかこの地に来て撮影したいと思います。岡山駅を出てすぐカーブの向こうから貨物列車がやってきました。前日2077列車を最後に撮影した東岡山駅に到着しました。次はいつ来ることができるでしょうか。そういえばスーパー稲葉をまだ見ていませんでした。偶然すれ違いました。旭川、高橋川と並び岡山三大河川の一つとされている吉井川としばらく並走します。8時44分、 EF66 の122号機が牽引するのは67列車東京貨物ターミナル発東福山行きです。昨日の2077列車を牽引した123号機と続き番号のサメがやってきました。後方にたくさんのタンクコンテナを積載しております。8時58分、55列車東京貨物ターミナル発広島貨物ターミナル行きとすれ違いました。林の緑と福山ツーンさんの緑、目の休息にはとても良さそうです。上郡駅には列車番号は分かりませんが下り貨物列車が停車していました。一度大阪駅から岡山駅へ行くときにスーパーハクトとスーパー稲葉をここ上郡駅で乗り継いで行ったことを思い出しました。9時16分、 EF210 の303号機が牽引するのは5055列車東京貨物ターミナル発福岡貨物ターミナル行きです。あっという間にすれ違っていきました。列車は終着相生駅に到着しました。岡山から1時間12分あっという間でした。
次にやってくる姫路行き普通列車に乗車します。相生駅を発車しました。山あいの静かな町に新幹線が通過する音が響き渡る、なんとも不思議な感じの駅でした。列車はあっという間に姫路に到着です。ご乗車ありがとうございました。姫路です。次に来る新快速をしばらく待ちます。万丹線普通列車寺前行きを見送ります。ここに来ればまだまだ103系を目にすることができます。新快速草津行きが入線してきました。これに乗り込みます。10時00分姫路貨物駅に停車中の列車は1053列車、越谷貨物ターミナル発福岡貨物ターミナル行き、機関車は EF210 の116号機です。最も本線側の着圧4番線にいるので列車の様子がよくわかります。この姫路別所駅で降りたことはないのですが、ホームから200の様子がよく見えるように思われます。実際はどうなのでしょうか。大久保駅には和田岬専用の103系が停車中でした。ここでも103系はまだまだ現役です。10時18分西明石駅を発車したところに EF210 の159号機が牽引する貨物列車が停車中でした。63列車、東京貨物ターミナル発福岡貨物ターミナル行きです。12フィートコンテナをたくさん積載しております。最後尾にはランテックさんとヤマト運輸さんの31フィートコンテナが乗っていました。10時29分神戸貨物ターミナルの横を通過します。コンテナホームの向こう側に下り列車が2本停車しているのが見えました。10時46分 EF210 の12号機が牽引するのは1055列車、東京貨物ターミナル発福岡貨物ターミナル行きです。色とりどりの31フィートコンテナがたくさん積載されております。10時50分 EF210 の160号機が牽引するのは73列車、大阪貨物ターミナル発高松貨物ターミナル行きです。相対速度220キロですれ違います。11時9分吹田貨物ターミナルの横を通過します。コンテナホームの向こうに列車が停車しているように見えます。駅本屋の横を通過します。東側のホームはどうでしょうか。向こう側に列車が1本停車しているように見えます。11時27分、京都貨物駅の横を通過します。この時間列車は止まっていませんでした。ダンプコンテナがたくさん見えます。軽自動車の積み込みは今回も見ることができませんでした。雨がかなり降っていたようでコンテナホームに水たまりができています。北越コーポレーションさんのコンテナも見えます。京都鉄道博物館が見えてきました。一度は行ってみたいと思いながらもなかなか行けない場所の一つです。草津に到着しました。かなり強い雨が降っています。一両目に乗っていたのですが屋根がなく走って屋根の下まで来ましたが濡れてしまいました。ホームのない7番線には貨物列車が停車中でした。ヤマト運輸さんや佐川急便さんのコンテナが多数乗っております。11時53分大雨の中停車していた貨物列車が動き始めました。ちょっと旅の疲れが出てきたため発車するのをぼーっと眺めていました。
再び貨物列車が来るようですが、乗車する米原行きの方が先に出るようです。終点の米原までこの列車が先に着きます。12時2分草津駅を発車する直前に貨物列車がやってきました。 EF210 の156号機が牽引するのは8053列車、宇都宮貨物ターミナル発広島貨物ターミナル行きです。海上コンテナがたくさん乗っている列車ですが、ガラスが濡れていてちゃんと見えないのが残念です。普通列車米原行きが発車しました。カーブの向こうから EF210 の165号機に牽引された列車が現れました。5085列車、仙台貨物ターミナル発広島貨物ターミナル行きです。機関車の後ろには無動力の EF65 の2080が連結されていました。12時18分、やってくるのは59列車、盛岡貨物ターミナル発安治川口行き、機関車は EF210 の341号機です。福山ツーンさんのブロックトレインということで黄緑色のコンテナが並んでいます。こういう専用列車を見ることができるのは東海道貨物の面白いところですね。これだけの荷物があるということで福山ツーンさんの輸送力を見て取ることができます。12時23分貨物列車とすれ違いました。米原駅に到着しました。お昼なので何か食料を買いに行きましょう。確か構内にコンビニがあったはずです。とりあえず階段を上がります。あら、運転見合わせですか。運転再開の目処が立たない。相当雨が降っているようです。米原は降っていないのですが、北陸は相当降っているようです。え、何ですかこれ、マジですか。今城駅が水没しています。これは大変なことになりました。とりあえずホームで貨物列車を撮影しながらこの先どうするかを考えます。やってきた列車は1062列車、鹿児島貨物ターミナル発名古屋貨物ターミナル行き、機関車は EF210 の102号機です。8番線を高速で通過します。黄色い展示ブロックの内側にいますが風圧がすごいです。体が煽られます。貨物列車通過時にホームを歩く際には十分ご注意ください。さてこの先ですが、もうこうするしかありません。大垣行き普通列車に乗車しました。高山線経由で金沢に帰るしか方法はありません。久しぶりに新幹線以外の JR 東海さんの車両に乗りました。北陸本線の列車が全く来ない米原駅を後にします。途中短期の EF66 サメとすれ違いました。あっという間に大垣駅に到着です。途中うとうとしてしまい全く記憶がありません。ここからは新快速で岐阜に向かいます。岐阜貨物ターミナルが近づいていることに全く気づきませんでした。先ほどの1062列車が停車中でした。あっという間に岐阜駅に到着しました。この駅に降り立つのはかれこれ何年ぶりでしょうか。ホームにいると偶然キア95が通過していきました。14時43分、最近営業運転が始まった HC85 の飛騨10号が出発するようです。出発直前にエンジンがかかりました。ちょっと見てみましょう。
モハとモハから聞こえるエンジン音、なんだか不思議な感じがします。14時45分、普通列車高山行きが発車しますが、これには乗りません。これに乗ると金沢到着が0時を過ぎるので、この列車を見送ります。1054列車、鍋島発東京貨物ターミナル行きが通過していきました。来ると分かっていたのに完全に油断していました。暑さとともにかなり疲れも出てきて集中力が欠けてきています。こういう時は事故や怪我に注意です。別途運賃と特急料金がかかりますが、これで高山まで行きます。飛騨13号富山行きです。飛騨といえばこちらの車両の方が馴染みがあります。久しぶりのカミンズエンジンです。高山まで2時間、このサウンドを聞きながら休息を取ります。座ったのは最後尾の自由席の一番後ろ、振り返ると運転席の向こうに過ぎ去っていく岐阜駅を見ることができます。飛騨といえば高山線沿線の風景が素晴らしいです。飛騨川の渓谷に沿って列車は走っていきます。ふかふかの座席に座り、この風景を見ていると疲れが癒されます。下呂駅を発車しました。このコロナ禍で宿泊客が激減したであろう下呂温泉、経営は大丈夫なのでしょうか。温泉に入りたいです。後ろを振り返るといい景色が流れていきます。あっという間の2時間でした。列車は高山に到着します。この飛騨は富山行きなので、そのまま乗っていけば富山に着くのですが、せっかくの青春18切符なので、ここからは普通列車に乗っていきます。高山駅の外に出てみます。エスカレーターを降りると HC85 系の飛騨の垂れ幕が掲げられていました。高山駅ってこんなに綺麗な駅でしたっけ、というぐらい久しぶりに降り立ちました。近所のコンビニで食料を購入しました。伯備線で7時間抑止になった経験を生かします。駅の自由通路には高山の工芸品やお祭りの出汁などが展示してありました。キハ25系機動車がやってきました。この折り返しの井の谷行きに乗車します。井の谷まで1時間10分ほど、時刻通りに走ってくれるでしょうか。ここで情報が入ります。高山本線大雨のため、富山と越中八尾の区間で運転取りやめとなっています。これはまずい状況です。焦ってもしょうがないので、この列車を堪能したいと思います。カミンズ製520馬力ディーゼルエンジンに変速1段直結4段の液体式変速機で駆動力を車軸に伝えます。そのエンジン音はまるでバスに乗っているかのようです。途中7分ほど遅れが発生しましたが、井の谷に到着します。この駅はかつて神岡鉄道の分岐駅で、貨物列車も多数運転されていました。その神岡鉄道は2006年に廃止となり、今では山あいの静かな駅になってしまいました。廃止前に貨物列車の写真を撮影した記憶があるのですが、その写真も行方不明になってしまいました。さあ、井の谷駅に着きました。
ここからは JR 西日本さんのキハ120に乗り換えます。遅れを待っての出発だったため、早く乗るよう笛で指示がありました。急いで乗り込みます。猪谷を発車しました。キハ120に乗るのも何年ぶりでしょうか。トンネルの中が結露して何も見えません。相当湿度が高いようです。列車は早星駅に到着します。日産科学さん最寄りの駅で、この早星駅までは毎日貨物列車が運行されています。1927年開業当時の駅舎が使われています。早星駅を発車しました。辺りはすっかり真っ暗ですが、日産科学さんの工場の明かりが光っています。まもなく西富山駅に到着します。1996年までクレハ製鉄、住友セメント、シェル石油、日本アルコール販売さんなどの専用線があり、貨物列車の発着があったそうですが、今ではその設備は撤去され、普通列車が停車するだけの小さな無人駅になり、当時駅の裏側にあった工場はすべて住宅地になってしまいました。西富山駅を出発してしばらく進むと場内信号機が現れます。進路は高山線側に開通しています。現在愛の風側に進むのは早星駅からの貨物列車1091列車だけのような気がしますが、どうなんでしょうか。列車は神通川を渡り、まもなく富山です。富山まで来ればもう一安心です。富山に到着です。続いて愛の風富山鉄道の普通列車に乗車します。18切符は使えないので別料金を支払います。金沢まであと1時間です。高岡の手前、小川に架かる鉄橋を渡ったあたりで前哨塔が見えます。6083列車、高岡貨物発富山貨物行き、機関車は DD200 の13号機です。真っ暗な中でしたが、この列車の前哨塔のおかげで何とか撮影することができました。東金沢駅に到着しました。乗ってきた普通列車を見送ります。最後に貨物列車のいない金沢貨物ターミナルを見ていくことにしました。貨物ジャーナルの長い旅は終わりました。この駅に貨物列車がやってくるのはいつになるのでしょうか。駅の外に出ると何やら音が聞こえます。行ってみるとなんと貨物列車がやってくるではないですか。慌てて撮影を始めました。時刻は20時53分。3098列車の通過時刻ですが、奥羽本線や羽越本線が普通になっているので来るはずがないと思っていたのですが、2日発の3099列車が新潟貨物ターミナルより先に行けず戻ってきたようです。ただ福井方面にも進めないので、この先どうなるかが気になります。最後の最後に予想だにしない貨物列車を見ることができました。ということで、岡山から金沢へ戻りながら貨物列車を撮影してきました。今後もこのような企画を行っていきますので、その際にはぜひご視聴をお願いいたします。最後までご覧いただきましてありがとうございました。ぜひチャンネル登録をお願いいたします。